はい、こんにちは、サルウィンです。シャドウバースの実況をしていきたいと思います。こちらですね、ババーン、女の子ターンデッキで楽しむシャドウバース、まあ、よくわからんくなってきたけどね、これね、このタイトルコールね。というわけでですね、5週目に差し掛かったので、いろいろと内容が変わりました。一応おさらいしましょうか。女の子が前面に映ってるカードのみでしょう。これはまあ今まで通りなんですけど、で、無課金プレイは継続しておきますが、5周目に入ったので、生成は解禁しまーす。ついに。わー。さすがにちょっとね、入れたいカードとかもあるし、ね、足りない部分も多々あるんで、ちょっとね、生成も入れていこうかなと思います。まあ、生成はね、割と個人的趣味というか、まあもちろん、勝てる要素をまあ、中心にやっていこうかなって感じですけどね。うん。これからやりますけどね。で、一応これ追加したのが、各デッキ一生ごとにデッキを切り替えますよっていう、まあそういう体でやってるんで、はい。だからとりあえず、ね、まあ各デッキ、今は、ネクロマンシー、ヴァンピール、エルフリーナ、ロイヤレス、秘術ウィッチーズ、ドラゴネス、ビショピスとニュートラルス。8個かな ?8 個のデッキを、使って、てるんだよね。合ってる？なんか抜けてる？まあ、うん。で、それでとりあえず一周みたいな感じ。はい。で、現状足りない分はニュートラルで補填って形でやってるんですけど、まあ、カードが揃ってきたら、もしかしたらニュートラルの要素はいらないんじゃないかなって感じに言えるんであれば、ニュートラルカットして、っていうかまあ、2つ作ろうかなと思うんですよね。うん。ニュートラル入りか、まあその純正型かニュートラルが、ね、入れていく。だからそう考えると、現状でも16個で組めることになるんですよね。うん。だから一周が16位になるかもしれません。まあそれは、はい、やっていく感じ。まあそのうち考えます。まあ生成とかもしてないけどね。で、勝ち負けより楽しむことでも勝ちたいって。これはまあいつも通りですね。はい。つうこって、早速生成いこうかな。ちなみに最初がね、やっぱネクロマンシーなんで、さて、ネクロマンシーでね、あれかな、ちょっとね、これでちょっとガチャ回しちゃおっかな、ガチャっていうかパック購入を。せっかくやるからね、うんうん。いや、今回はね、あれか、いや、試合というか、なんやっけ、試合でいいのかな。ランクマッチは、やらないかもしれないっすね。生成とあれにどこまで時間かかるか、それ次第。まずやっぱスタンダード足りないんで、スタンダード買っていきますね。だいぶ足りないんだよね、スタンダードのカードが。なんかパック購入パートってなりそうやけど、まあ、ちょっとね、まあ5周目ってことで、まあ、ズバーンでいつも通りだろうって。おー、ジャンヌ・ダルク女の子、白銀だよ、ダブったー。解体しよう、解体じゃねえ、なんだっけ。女の子だ。ビショップか。相手のフォロワー全てに2ダメージか。あー、まあ、使い道ありそうだな。エイラとも一応親和性がありそうなカードじゃないですか。いいですね、いいですね。いいですよ。これは当たりですね。やったぜ。回してよかった。ありがとう。おー、神々しいですね。ジャンヌ・ダルク。そして、歴戦のランサーのプレミアム。これ何気っていうか、歴戦のランサーがそもそもね、2枚しか持ってなかったんで、光っている。これ割とありがたい。うわ、なんか進化するとあれだよね。あ、でもなんかまあ、後ろの羽とかはすごいね。なんか、うん。でもなんかなんだろうな、この、なんだろうこれ。でもあんまりいい言葉が浮かばないんでやめとこう。なんかディスみたいになっちゃいそうだしね。はい。白輪ではダブったね。これ解体しよう。解体じゃなくて何やっけ、解体だってたっけ。あとクリスタルも使っちゃおうかな。これなんかあれだよね。そっちで引いたからさ、久しぶりにちょっとダークネスエボルブも回したいんだよね。この間ちょっと変換したクリスタルを使ってみるか。やべえ、なんかめっちゃパック購入パートになりそう。でもまあ、ジャンヌ・ダルクね、やったね。いやー、いいね。このシリーズやってて、ほんと、なんか、いろいろと補正が入るわ。はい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 、はい。まあこんなもんか。でも、炎熱の術式のプレミアム引いたよ。これはデッキに入れよう。やっぱデッキね、プレミアムとかにしていきたいから。ソウルナビゲーターこれで3枚揃ったかな。一応、フォレストバット出すカードだから。ね。うん。バンピーちゃんの専用デッキとか作りたいんでね。これはね、こういうカードをね、解体じゃなくてなんだっけ、分解せずに残しておこうかなという感じかな。はい。まあ、あとはダブリアね。うん。
まあ、これ、ああ、これも持ってるな。うん。というわけで、さーてさーて、生成していくぜ。分解もするけど。先に分解だ。確か、デッキ作成コーナーでも生成とか分解できるんだよね。確か。まあ、とりあえず余剰カードはいらへんので、はい、白銀だよなんかね、いらないんですよ。バーン。で、足りないところはね、もうね、この女の子ターンシリーズを多分私がメイン、もう私このメインでやっていこうと考えてるんで、もうね、いらない野郎のカードはね、分解しちゃいますか。まあ、コレクター要素っていうのも私持ち合わせてるんですけど、まあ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 、まあ、そこはね、うん、ちょっとね、うん、考えます。さて、つうこって、なんかね、生成モード確かついてんだよ、上に。確か確か。確かあるんですよ。あるんだよ。どこだ、どこだ、どこだ。あ、生成モード、これだ。ってことで、ネクロ的には、ちょっと一応見るか。18ページもある。ネクロ的にはね、なんだ？ニュートラルで必要そうなカード？ハンド交換。墓地が増えるけど、言うてね、確かに墓地増やすメリットでも言うてかな。あと、ハンド捨てるギミック、そんなにないから、現状多分いらないんじゃないのかな。一応見ようか。なかったら、ちょっとそうとします。ヒーリングエンジェルね。まあまあ、言うていらない。このデッキにはいらない。まあ、ビショップ的には欲しいところだけどね。マダムリッチってなんだっけ？レグマンス6で、全部必殺持つってやつがいらないかな。しかもゴールドか。まあ、ケルベロスとか先に作りたいんだよね。言うて。ウルズね。ウルズはまあ考えます。はい。これさ、冥府への道ってさ、これ、性別的にはどっちかっていうと男ですかね、これね。ちょっとわかんないんだけどさ。男っぽくね、これ。わかんない。わかんないから、とりあえずまだいいです。まあ、冥府もあるとね、割とニュートラルタンとかはね、いろいろ強化できそうなんだけどね。ホワイトキングはいいや。男じゃないって、女の子じゃないからね。風神ね。割とね、数を並べるタイプのデッキだったら、だから、なんやろね、あれね、なんや、ロイヤルとかね。言うて、このデッキそんな数並ばないからな。まあ、ゴーストは確かになら、あれなんだけどさ、言うて消滅しちゃうしね。はい、はい、ケルベロスね。ケルベロス作りますよ。はい。とりあえず、まず最低1枚作る。あと、ケリドウェンか。ケリドウェンとカローン。割とさ、ケリドウェンとケルベロスってさ、シナジーあるよね。だから、もう5コスでやられてるのがケルベロスだけって状況で、ケリドウェン進化して、ネクロじゃない、ケルベロス蘇生して、で、ミミとココをさらにまた持ってこれるっていうのは強そう。うん。てか、ケリドウェンって多分そういうカードなんだと思う。デザイン的にもね、きっと。で、天陽国物はいらない。でも、カローンとかね、だから場合によってはカローンいらないっていう話になるよね。逆にカローンがやられてたせいで、ね。てか、一回もこれ機能したことないんだよね。でもカローンね、面白そうなんだけど、だから一応この死を追うものとかでさ、墓地とか結構ね、増やせるから、割とカローンも機能するかと思ったんだけど、まあ言うて一積みだからね、状況に応じてはあんまり機能しないんだよね。で、デスタイラントもまあまあって感じで。死の祝福か、確かに複数入ってると強いっちゃ強いな、このカードは。悩むね。で、オルクスはまあいらんし、てか、ガブリエルは1枚残しておきたい。あ、プルートね。プルートか、相手のホラー1体破壊。このホラーの攻撃体力、それぞれ破壊したホラーの攻撃体力、どんじゃくプラスね。元が118コス11で、相手が例えば55とか、だから今だったらね、エイラとかで育成されたやつとか食えば、てかあと進化後のやつとか食えば、まあ、本当にすごいでかいサイズにはなるんだけど、それしかないんだよね。
これ作るんだったらまず先にケルベロス3枚作るわなって話になるよね。ムクロの欲しいけど女の子じゃないんでとりあえず後回し。はい、こんな感じ。ってことで、ニュートラルなカードは見た感じいらなそうなんで、そうとします。で、11ページか、言うてか、ネクロマンスのカード、ネクロマンスだよね、ニュートラルなカード少ないんだよね。とりあえず、デッキ構築考えながら、生成していきたいと思います。って言うてね、ケルベロスぐらいかもしれないね。あとは、死の祝福か。1コスから1コスっていうか。あとは、共演ね。ただ、共演活かせるギミックがさ、デッドリーウィドウ、死の一戦、場合によって、スカルライダー、ファントムファウル、カローン、キリドエンなんかあるとしね。あと、死の祝福か。うん。むしろ、共演がいるかどうかすらって怪しい感じだと。まあ、共演あるかないかは結構重要なんでね。まだ入れとくべきでしょう。集団埋葬地か、どうなんだろうな。ネクロマンスを多用する構築であるならば、むしろこっち優先で入れた方がいいような気もするんだけど、多用しないんだよな、現状。とても多用しない。だから、ちょっと考えるね、これ。怨恨とかね、怨恨か。怨恨あると結構助教強いんだよな、確かに。ちょっと本当構築自体を一回改めなきゃいけないよね。難しいですね、非常に。ルーキーちゃんとか今抜いてんだよね。で、ゴエティアメージね。でもね、アミュレットで破壊したいカードあるっちゃあるんだけどなんだよね。それじゃないかん。で、結局、まあ、宴とかはね。だから、ネクロマンス使うと宴とかは面白いと思うんだ。だから魂の裁量入れたかったんだけどね。違うんだよ、これね。男なんですよ、これね。残念。まあ、まずは、ていうか、むしろネクロマンスはあんまり使わない構築になりそうなんだよね。言っちゃうとね。まあ、ケルベロスという生成するじゃないですか。はい。初生成。あ、すごい。なんかそんなあっさりできちゃうんや。2枚ぐらい作りたいな、ケルベロス。っていうか、本当は3積みしたい。欲を言えばね。でもさ、他のやつも使いたいんだよね。まあ、言うて、分解していけば結構、作れるんだけどね。ああ、そうだった、そうだった。これ、試してみたいことがあったんだ。これ、プレミアム3枚持ってれば、普通のやついらないんだよね。これ、試しにさ、分解してみていいかしら。え？プライズか。ああ、これはそうか。タダでもらったやつだから、あかんのか。あれ？そうなんだっけ？覚えてねえや。ちょっと待って、ちょっと待って。頭から見てっていい？それ、ちょっと試してみたかったんだよね。これさ、一気にページを送ったりする方法ないんだっけ？あれか、なんか、コスト検索とか、検索モードで早くするのかな？ごめんね、重くて。スケルトンファイターまだダメか。まあ、1枚だからな。まあ、ややこしいな。3-3で持ってるとこがいいんだよな、とりあえず。割とない。あった。これもプライズカードなんだっけ。そっか。意外と、あれか。ないもんだね。自引きしたとこ。うわ、プライズカードだ。意外とさ、分解できないのかな。まあ、言うてかな。分解やってするのだと優先的にレジェンドとかから分解した方がうまいよね。あ、できるできる。とりあえずね、全部なくしたいんだ。一回全部なくなったやつがどうなるか見たいんだよね。真っ暗になっちゃうのかどうかが見たくて。くそー、自力で3枚引いたところなんかないのか、よく考えたら。そうそうないか。プレミア3枚引いたところなんかないよな、よく考えたら。そっかそっか、言われてみりゃそっか。じゃあ、どうすっかな。
ち、後回しにすっか。そういうことになるんや。そうか、プライズカード結構普通になんかもらってったっていうか、なんか初手からっていうか最初から持てたんやね。そうっすか、しゃあないな。ごめんなさい、じゃあちょっと後回しにするか。ダメみたい。そっか、ダメだね。プライズカードってなっちゃうんだ。これもか。あ、そうか。そう。アンデッドキングも？そっか。へぇ。オーディン分解して1000か。でも意外と安いんだな。やっぱそうでもないか。いや。ごめん。じゃああんまり作れないかもしれないな。とりあえずじゃあちょっとずつ生成していこうかな。てか、核デッキっていうか一気に全部生成するのは欲張りやね。ケリードウェン生かしたいんだよな。てか、スカルライダーがね、思った以上に活躍しないんだよね、このカードね。ちょっともうね、割と首でいいかな、疑惑。じゃあ、キラビラスが入るから除去は増えるし、あとはどうしますかね。祝福増やすか。てか、オルクスね、この間役に立ったんだよな、地味に。でも、オルクスかなっていうのはちょっとあるよね。こいつ1枚であんま大した仕事しないんだよね、ぶっちゃけた話するとね。やっぱ祝福は結構、でも言うて祝福もそこまで仕事しないけど、ただね、使徒の女王とね、祝福はなかなかいいコンボというか、そんな感じでね、だからドロソ的にはありだから、でこのデッキ割とドロソ豊富だよね。ソウルコンバージョンも入ってるし、で、ユニコがいるのかどうかという話だよなぁ。ミコス隊か。ケリドウェンをもっとうまく使ってあげたいんだよな、ケリドウェンを。ケリドウェン。でも、ケリドウェンは、いっか、まだいっか。なんか、ケルベロスがガンズムになったら、ケリドウェンとのコンボみたいな感じで、そういう形で組んでみたいから、まだいいかな。こんなもんか。あれ全然変わらんな。もうちょっと変えたかったんだけどな。だから入れるとしたら死の祝福とケルベロスかな。あとはネクロマンス特化型にするんだったら、魂の再利用じゃない方、修行の宴かとかをちょっと入れてなんかやる感じにしたいかな。なんだけど現状そういう形じゃないのよね。あとはエンコン入れるかどうかだな。エンコンか。ダークコンジュラーちゃんがね、男だか女だか未だに分からんからな。これも入れたいんだけどな、むしろ。ユニコの枠変えてもいいかなって気もするんだよな。そっか。オルクスをクビにするかって話か。オルクスさようなら。公平で金しか入らないと思ったんだけど、なんかオルクスじゃない感があるんだよね、結構。集団埋葬地。でも数、でも言うほど数並ばないんだよな、このデッキな。いやでもな、イタズラちゃんとかもいるし、あんまり置物を置くとね、場合によっては、ね、共演だけでも邪魔になることもあるかもしれないからね。なかなか、てか気づいたらもうええ時間やん。18分も経ってるよ。まずい。そうだね。なんか言うほどだから、女の子タンネクロって強い感じがしないよね。エンコンか。エンコン、なんだかんだで強いよな。てか、序盤結構除去打ちたいんだよね。それは結構ある。やっぱエンコンはね、強いんですよ、このガード。というわけで、ちょっとね、エンコン入れて枠を考えたい。幽体化はね、入れたいんだけど、ちょっとね、噛み合わない疑惑。なんで、ちょっと置いといて。死を追うもの。いやー、死を追うもの結構ナイスカードだと思うんだよな。相手の進化にも反応するし。これはね、ちょっとね、味を出していきたい。ファントムハウルとかにもつながるし、まあ、場合によっては本当にカローンが仕事するかもしれないし、ケリードウェンにつながるか、これか。オリビエがいるのかなって話か。このデッキ、確かにね、だからケリードウェンとかで言うてなんだよな。
まあ確かに進化剣使いたいカードは結構あるんだけど、どっちかというと、やっぱネクロっぽい感じで早期決着を見た構築の方が強いのではなかろうかとか思ってみたりするわけで、このデッキにオリビエは不要なんじゃないのかとか言ってみる。ガブリエルはとどめになるから一応1枚は入れときたい。で祝福で使徒の女王もなんだかんだで後半の息切れ防止に活躍する可能性ある。エリドウェンカロン、いやーでも抜きたくないな。ここはこだわりだよな。アトムハルも1枚でとりあえずいい。一戦が3枚いるかどうか。炎魂は3枚入れたからね。で、ここはここで除去要因で、ニコス隊はやっぱりもうちょっと、こんぐらい層を厚くしておきたいかな。やっぱ序盤置けないと話にならないからね。ソウルコンバージョンも入れときたいよな。やっぱゴースト食ったりするのには使えるし、息切れ防止になるから相手とやり取りするときにはかなり優位に立てる。ボエティアメイジも入れたいところだけどね。割と仕事してくれそうな気もするのだけども。さてあと1枚か。何を変えようかな。ちょっと考えさせて。いやー悩むね。逆に生成できるとなると結構悩むよ。これってさ、あーなるほど。これはいらないかな。重すぎるし。ソウルグラットンもね、これに守護とかついてたら間違いなく採用したんだけどね。強すぎるかそれは。さてと、オルクスはクビになりました。あーこんなもんかしら。フルートはね、いいよね。いらないかな、現状。もうちょっと軽くしたいかなっていうのは、ちょっと実際気持ちあるんだけどね。そしたら女王が1枚になるのか。いやー、でもこのカードね、いいんだよね。いいんだよね。好きなんだよね、こういうカード。祝福も入れたいけどな、枠がないにゃ。でも実際塩を大物さん積みしてるんだったらね、後半ここが多分かなり生きてくると思うんだよな。ここが生きるかはちょっとわからん。まあ、あとね、単純にね、デッドリビドが結構強いかなって感じ。ミコス44はね、化け物っすよ。一戦かな、ここ。一戦な気がするな。除去増やしたからね、6枚いるかデッキに除去って感じだよね。まああっても強いんだけど。はあ、ユニコか。ニコスが3。ああ、ここで見たいのか。エンコン抜いて12枚か。12枚。まあ、初手に引き込める確率としては十分だな。まあ、エンコン引いて入れても、まあ、最悪相手の状況できるから、高校とかでもね、打ってるからいいけどねって話か。いやもういやー。まあ、一戦かな。かな。これでいこう。できましたー。よし。はい、完成。まあ、デッキ名は変えなくていいか。というわけで、じゃあね、なくなっちゃったけどね、今回じゃあここで一回終了します。どうもご視聴ありがとうございました。お疲れ様です。バイバーイ。